はい、おはようございます。ラスカルでございます。本日はですね、もうサムネでも分かる通り天下一品さんに来ております。みんな好きでしょ。もうね、僕自身もいろんな YouTuber さんの動画サムネ、これ天下一品って文字が見えただけで見たいなと思うぐらいね、大好きなお店さんなんですけれども、今日はこの天下一品さんにマエチンと一緒に来ております。マエチン、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、マエチン食べる天下一品さん。いや、僕これで2回目になります。人生2回目。人生2回目です。まあ言うても俺もそんなに来たことがなくて、最近なんかは結構メディアの方なんかにも出てますので、テレビでも拝見すること僕も多いんですけれども、で本日はですね、こうなぜ天下一品さんに来たかと申しますと、公式のホームページにですね、天下一品ファンメディアという、天下一品さんがね運営しているページがございまして、そこで行われていた天下一品総選挙というお客様にねアンケートを取って、何が一番好きか、そんなねランキングがホームページで発表されてたんですが、今日はそのランキングで発表されていたメニュー全ていただこうかなと思っております。ラーメンの杯数でいうと約4杯で、その他サイドメニューだったりとかトッピングぐらいなので、普段のねデカ盛りメニュー等に比べるとそこまで言うほど大食いではないんですけれども、ということはですよ、最後までしっかりと今日は味わえるということで、早速ですねこの天下一品さんの美味しいラーメン食べていきましょう。行きましょう。よろしくお願いします。はい、お願いします。じゃあ行こう。ということで、ただいまですね、これ天下一品さんの店内に入ってまして、本日ね注文する1巡目のメニューは、まあ、すでにね完了しているんですけれども、ひとまずねいただくのが屋台の味と味噌ラーメンということで、いわゆる屋台の味はねこっさりと言われるようなこってりとあっさりの中間のラーメン。もともとなんか天下一品さんって屋台から始まったらしいんだよね。知ってる？知らなかったです。でなんかそれ当時のスープを再現したようなものになってるみたいでして、まず1巡目に2杯ですね。で前回のラーメン等の動画でですね、やっぱ並盛り一気に頼まないで伸びますからとお話ね、ちょっとコメントをいただいたことがあったんですけれども、すいません、どうしてもですねその撮影のねお店の予約時間というのがありまして、1杯ずつ頼むとちょっとオーバーしそうなので、今回は一巡につきねラーメン2杯ずつ注文してあります。でまあ今お話ししたこっさり、そして味噌ラーメン以外にもご飯物であったりとかランキングに載ってるねトッピングも全て注文してありますので、メニューがね到着するまでもう少々待ちたいと思います。ありがとうございます。お待たせいたしました。こちらがトッピングのニラニンニクと、はい、ということで本日1陣目が到着しました。今回ですね1陣目に注文したランキングの商品に関しては、まずラーメン、まずこちらがですね屋台の味で味噌ラーメンと、それ以外にですね単品で言うと餃子で、あかん粉という辛いものがあるんですけれども、せっかくであればねこれちょっと餃子にトッピングしちゃおうということで、また別でねこれ餃子にあかん粉2種類目のね餃子を注文してあります。でトッピングでいうとキムチとこれニラニンニクでございますね。それ以外にランキングに載っていない豚キムチだったりとか、あとご飯物欲しいんでねこってり天津飯頼んじゃいましたですね。結構重いっすねめちゃくちゃねパンチあるんだけどでもこのテーブルだけでいわゆるこっさりこってり味噌とスープ3種類ありますから、ちょっと早速食べますか。いいですか？食べちゃってください。もちろんです、はい、もちろんです、もちろんです。じゃあちょっといただきますということで、ひとまず今日はこっさりから屋台からいきますか。めっちゃうまそうよこれ。あーうまっ、めっちゃうまいよ。うまいですか？うまい顔からもううまさは伝わってますね。こってりみたいな濃厚な感じもあるんですけど、いわゆる中華そばみたいな、なんだろうな、この懐かしさもしっかり残ってんだよな、はいはいはい、そしたら一回麺いっちゃいますか。もう絶対これ美味しいからね。うーわーうーわうまそうで投票数のランキング一応3位なんですよ、ラーメン界では。ほうほうほう、3位からもしかしてもうぶち上がってます。いやてか3位でこれって感じ。そうですよね、うん。この天下一品さん、さっきメニュー見たところ基本ベースのスープが4種類あるみたいでして、まあその中での3位なんですけど、あっさりとこってりはこれよりも人気なんか。めちゃくちゃうまいぞってことですよねうん
まっ。ちょっと味噌も行きますか。すごい顔がもう幸せそう。いやいいね、やっぱいいよ。ちょっと味噌も行きましょう。あー味噌うまっ。ちょっとこの味噌の麺もいっちゃいますか。いやいっちゃってください。いやこれやば。うわー、うわーいいね。この見えます、これ味噌の絡み方半端じゃなくない。伝わってくれるかな。この伝わっててほしい辛みを。ちょっとこの麺もいっちゃいましょう。辛み具合やばいな。これ4位だよ。全然意味わかんない。うますぎるんだけど。でもまあ確かにな、この屋台の味食べて味噌食べてみるとどっちも甲乙つけがたいから、4種類しかないんだったらやぶなしで総票数が少なかったってだけだね。そうですね。うん、意味わからん。うますぎる。全部うまいんですよね。なんかさ、毎日と撮影するときってデカ盛りよりもこういう食べ比べが多いじゃない。あ、そうですね。幸せ。腹8分目ぐらいでちょうどよく帰れるし幸せよ。そうですね、まあ、人並みの量が一番ちょうですからね。結局はそれを俺の前で言わないでくれ。って言っても多いんですけどね。全然人並みじゃないんだけどね。じゃあちょっとこの辺りでサイドメニューといきますか。はい、うん、これね羽根付き餃子ってことなんですけど、もうこれ羽根パリパリですよ。うわーいいっすね。僕基本的にあの調味料餃子にあんまつけないタイプなんで、ちょっとこのままいただきます。はい、はい、うまい。はい、うまいな。うん、しかもこれまたね、さすが店員さんですよ。普通のね餃子に比べて塩分がちょっと少なめ、うんうん、あっさり味なんだけど、香りはこのニンニクとかニラとかそういった香りが強いから、ラーメンのスープとこう一緒にすすって食べても全然しょっぱくないとか、ちょうどいいバランス。これ絶対ね、これは単品でも美味しいけど、これをふんふん、はいはいはい、こう、なるほど。うまっ。もう10月も後半でさ、気温も下がってきてるのにさ、がっつきすぎて汗かいてるよ。うまい。久々に食べたけど、なんだこれは。うまいな。いやお腹空いてくる。いいスリップですね。いやうまいよ。俺やったわ。はい、トッピング頼んだのにしてね。何やってるんですか。いやちょっとうまくてさ、もう何やってるんですか。すごいことになってる。やったなこれ。トッピング何にも触ってない。食べ終わっちゃったっすもんね。あの麺具材はねない。で待って、キムチとニラニンニクだからワンチャンね、これにいけるんじゃない。あ、そういうこと。うん、いけるでしょ。どっちにトッピングします。一旦これあかん粉を使った餃子そのまんま食べてみよう。そうっすね。ちょっとこの赤あんこなのかかったね、これ餃子いただきます。あ、結構辛いぞ赤あんこな。あの思ってる以上。おそらくだけどしびれの粉系、まあホワジャオとかも入ってるんで、一口でね口がすっごいビリビリくる。でもちろんね、さっきお話ししたようにこれ餃子の塩分は優しめなんで、ここにキムチ合わせてもしょっぱくないというか、むしろちょうどいいんじゃないか説が。こんなん絶対合うでしょう。うわぁ、うまそう。うまっ。あー、なるほどね。これは確かにランキング入るわ。めちゃくちゃうまいもん。うん。で、しか
かもさ、これ味噌さっき甘めって言ったじゃん、はいはいはい、でこの赤んこなんていろいろラーメンとかにもトッピングできるみたいだから、この味噌ラーメンにトッピングして辛味噌っぽくしてもめちゃくちゃ合うと思うんだよね。なるほど、うん、結構この粉に関してはアレンジ効きそうだな。じゃあそしたらあと豚キムと天津飯だね、こっちでいいの、ね、この豚キムいきますか。うん、うまっ、これは米とビールだね合いそう、うん、うまっ、あ、うまそう、これこれちょっと一口食べる、食べていいですか。もちろん、ちょっとカメラです、うん、ちょっとどう、うまい、これうまいよね、これうまい、キムチの香りっていうのかな、それ強すぎなくてさ、うん、ちゃんと豚の味生きてるし、でまたこのヒゲもサッとやってんのかな、シャキシャキ感残ってんのよ、キムチもありますね。やっぱ豚キムってね、どうしてもクタってなっちゃうけど、この白菜のシャキッと感がマジうまくない？うん、うまいっす、うまいっす。これはビールだろう。そうっすね、うん、お酒ですね、これは。じゃあ一巡目最後いきますか、こってり天津飯で昨日さ、屋台の味ももちろん濃かったけど、こってりスープの濃度のレベルの違いよ、やばくない？すごいトロトロしません？どうかな、濃厚天津飯いただきます。うまそう、あ、いい音、はい、うまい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 、うまー、なにこれ、天津さんのこってりスープってめちゃくちゃうまいな。これせっかくこの後こってりラーメン食べるのに先にこれで食べちゃってよかったのかな。確かにね、順番的にねこってり感じちゃったんですね。でもう先感じちゃったんだけど、なんかね、天津さんのそのスープ、いわゆる動物系とかをめちゃくちゃぶち込んで濃厚にしてるわけじゃないらしいのよ。はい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 。それ以上にね、お野菜だったりとかそういったものも入ったスープらしいから、こってりしてるんだけど、どこかこうさっぱりあっさりというか優しい感じも残ってて、それがこの天津飯のね、持ってるこの元々の優しさとめちゃくちゃ合う。なるほど、うんうん。じゃあちょっとあえてですね、これこの優しい天津飯にニラキムチをトッピングしてパンチ力上げていきましょう。合うな、合うな、これ合います、めちゃくちゃ合うな、うん、すっごいこうみんな売られる感じ、味にめちゃくちゃうまい天津飯食べ始めてもうまだ1分も経ってる、経ってない、そんぐらい。そうですね、まず全然経ってないですよ、あのもうないっす、あれごめん、もう あともう一口ぐらい、もうないっすよ、綺麗に食べていただいて、いやうまい、ということでもう完食してました、一巡目早いうまいいやお腹空いてきた。でもやっぱ天下一品さんって名前通り天下一品だね。いや、そうっすね、いや本当にうまい、ネームに負けないというか、もうそれ以上にうまいっていうか、うん、これはね、通うわ、確かに。そうっすね、なんかうちもさ、ほらもう娘ができたじゃない、はいはい、で昔からうちの妻とラーメン行くこと結構趣味だったんだけど、子供がいるとね、どうしてもなかなか行けない店舗さんとか出てくるじゃん。はいはい、そうですね。でも天下一品さんだったらちゃんとテーブル席とかあるね、店舗も多いですし、うんうん、大人も好きだけど子供も喜びそうなメニューめちゃくちゃあるのよね。確かに、まあもちろん一人でも来たくなるお店だし、家族でもね、それこそ子供が行こうよっていうようなお店だよね。そうですね。なんかさ、今日別に案件じゃないんだよ。案件じゃないんだけど、褒めるとこしかない。確かに。今めちゃめちゃ褒めちぎってますね。あ、ありがとうございます。あっさりのラインですね。はい。ありがとうございます。ってことで来ましたよ、2巡目。早い。あっという間に来ますね。あっという間ですね。で今回で2巡目に注文した、ランキングの商品につきましては、まずラーメンがあっさりでこってり、もちろん両方とも大サイズ。そうですね。でトッピングでいうとネギ、メンマでチャーシューと、サイドメニューがライスで、これもちろん大のチャーハン、もちろん大のでこってり唐揚げと。まあとりあえず出来たて食べますか。
食べちゃってください。ちょっといただきますね、はい、こってり食べちゃうとあっさりの味分かんなくなると思うから、これあっさりからいこうか。ま、もちろんこのこってりに比べたらあっさりなんだろうけどさ、全然あっさりじゃないよ。もううまみ超詰まってる。ほのかにちょっとニンニク生姜系の香りもするし、あんまり止まんないな。まだスープしかいけない。じゃあちょっとこれも麺いきますか。うわうまそう。だけで伝わってるんで、食べてください。ちょっとチャーハンもいっちゃおうよ、これ一緒にね。やっぱこっち系はチャーハンでしょ。そうですね、うん、あーうまそう。あーうまい。何これ、うまいしかもう言ってないですけど、ちょっとトッピングもしようか。そうですね、忘れちゃダメですよ、うん、せっかくならネギもね、これ1人前なんですけどかなり量ありますんで、半分ずつねちょっと入れていこう、はい、これとメンマも半分入れつつ、チャーシューもじゃあ2枚ますか。めちゃくちゃ豪華になっちゃいました。うまそう、全部絡めてね。いいっすね、一気に。どうすかどうすか、いいいいいい。なんかもちろんさ、はい、1巡目も全部美味しいメニューだったじゃん、はいはいはい、でもこの2巡目に関しての方がなんかいわゆる皆さんのイメージを持ってる天下一品さんのメニューが全部揃ってる感じがするから、確かに確かに、ここで今俺は天下一品というものをコンプリートしたかのような幸せ詰まりすぎだろこれ。確かに2巡だけでも1個の動画作れそうですよね、うん、じゃあちょっと伸びる前にこのねこってりもいってみます。こってりすごい、うわすごい、映してもいいですか、もう見て、うわもう誰もが分かるこってりよ。あうまいね、うまいうまい、いやもうこれ麺いっちゃおう、もう絡みすぎよ、めちゃくちゃ絡んでますね、これはうまいでしょうね。もう間違いないですね、うまいでしょうね。一品さんのこのこってりって普通のラーメンのこってりと違ってさ、こんだけ濃厚なんだけど重くないのよね。あなるほどね、うん、やっぱ例えばさ、いくら美味しいラーメン濃厚なラーメンでもやっぱ濃いものって毎日食えないじゃない。まあそうですね、でもこの重くないからこそこのこってりでも毎日食えるラーメンっていうのかな、不思議なのよ。こんだけこってりしてるのになんか食ったら食ったで別に体に悪くなさそうなんよ。なんかすげえ健康になれるような。うん、今日のラーメン全部大サイズにして正解。あまりのトッピングを入れてるんですか。そう、トッピングも全て入れまして、でこれこってりと白ライスじゃない。そうですね。唐揚げもいっちゃう、この勢いで。
ま。これ多分衣結構片栗粉多めなんかな。なんかね、こうザクザクでおせんべいみたいな香ばしさもあってさ。ほら、ちょっとめちゃくちゃ音する。うまっ。もっとくりゃよかったな、本当マジで。そうですね。今回このこってりのスープ俺ほとんど自分で飲んでないんだけど、もうほぼスープないよ。麺に絡んでるってことですよね。そう、そんだけこれ一口でもうスープがもう麺に絡みまくってるから。でも普通こんだけ絡んだらしょっぱく感じる気がするんだけど、全然しょっぱくないんだよね。どういうの。最後ね、この唐揚げ味変ね、マヨネーズとこれ唐辛子かな、はい、辛い系いただいてるからこれ全部こううわっうわじゃあちょっと2巡目これ最後ですね。はい、うまっ。ということでただいま2巡目食べ終わりましたけど、ここで最初言った企画天下一品総選挙のランキングに載せたメニューに関しては全品完食でございますね。個人的にラーメン部門で言ったら好み実は俺こっさりだったかも。こっさり、うん、1位のねこってりももちろん美味しかったし、はい、他のあっさりとか味噌も美味しかったんだけど、こってりのなんていうのこのお野菜とか動物系の旨味も入りつつ、なんかねその中華そばのテイストもしっかり残ってて、なんかねこのマッチが個人的に一番好きだった。なるほどね、うん、いいとこ取ったそう、ほんといいとこ取りって感じで、もちろんねトッピングとかサイドメニューも食べてきたけれども、まあどれがあったら一番個人的にこっさりでしたね。まあそんなことを踏まえつつ、続いてもうね撮影の本題は終わりましたので、マイチンのターンということで。ありがとうございます。マイチンは今日何食べるの。いや、こってりマックス。俺の話聞いた後にそうそれでもなおこってりマックス。こってりマックスって俺も販売したからまだ食べてないから、一緒にこってりマックス食べようかな。食べましょう、食べましょう、共有しましょう。急に前田から始まります、こんにちはこのパターンないですかということで、もう念願のね前田のターンということで、今回これね前田が頼んだのがこってりマックスの台で、こってり唐揚げに、これか中野店限定で販売しているキムチライスセットだね。そうなんですよ、こういうポップに弱いんですよでこういうのあるとね頼んじゃうよね。この画角の中では今毎日の料理しか映っておりませんが、私もですねこれ追加、ま、だ食うんかい、こってりマックスと再度ねこってり天津飯ということで、まあ、でもせっかくなんでねこの出来たてのマックスから食べちゃってください。すいません、いただきます。はい、いいですか、食べて。どうスープ。本当にすごい、うわもうそれはすごいぞ、すごいぞうん、いっちゃって。めっちゃこってり、濃厚濃厚。ちょっと一回絡めます、ちょっと一緒に食べたいんです。例えば絡めた方がいいと思うんだけど、絡めようにも絡まんないぐらい濃厚じゃない。確かに言ってることが分かった。いただきます。はい、いかが。マイチン多分今まで食べたのってこってりだけでしょ。そうですね、記憶のこってりに比べるとどんな感じ。やっぱ濃厚、濃厚ですけど、やっぱ、まあ、でも食べやすい濃厚さ。うんうんうん、どっしり重い感じじゃない。そんな感じではない。うん、だってもうこんだけ濃いのにね。チャーシューもつけて。あ、いいねあ、贅沢ちゃんですね。うまっ、うまい。スープがしっかりくっついてきてるのがめちゃくちゃ美味しい。うわ、今日いい食レポするじゃない。この間ナスカルの中華街の時めっちゃうまいなと思ったからちょっと頑張ろうかな結局ね、こういうちゃんと美味しいものは美味しいで十分なんだよね。あとは顔で十分。あ、そうそう、それそれ、うまっ。ちょっと俺もこれ食べようかな、こってりやばやばいっすよ。これもしかしてだけどさ、あの
ごめんね、余裕悪いけど、はい、こうですね。あのレンゲ立ちます。スープと呼んでいいものか、具材と呼んでいいものか。うん、まあでもこれは結構好み分かれるだろうね。動物の香りってのは結構強いじゃん、うん、これにハマっちゃう人はこれしかいけなくなるね、うんうんうん、うまいなやっぱり。ほらこれやっぱりそうなんのよ。結局さ、頼んだトッピングとかサイドメニュー残ってんのにそのまま麺だけいっちゃうのね、とりあえず。本当だ。そう、なんだろう、無我夢中でさ、麺食っちゃうのよ。わかるこの気持ち。俺も今日企画だし、撮影だからちゃんと心がけるつもりだったのにトッピングしてなかったのよ。わかった、言ってる意味が。不思議なのよね、この食い方になっちゃうのよ。そしたらちょっと、これも食べてみる？あ、いいですか。うん、でもマイチン、ラーメン食べ終わったところ、そうです。で、この天津飯食うって感じだ。そうですね。ちなみに今現状腹何分目？リアルでいいんですよ。うん、8です。じゃあちょっとこってりも食べてみてよ。いや、本当に、うん、こってりですよね、これ。一応ね、スープ自体はこってりを使われてるみたいだけど、うん、優しくない？優しい、めちゃくちゃ、うん、あ、なるほどね。こってりマックスはそう、マックスだね。マックスだね。なるほどね。めっちゃあっさりに感じる。わかるわかるわかる。こっちから行っちゃったからよりね、あっさりに感じるかもしれないけど、天津飯に使われてるスープもこってりなんで、まあ濃厚なんだけど、やっぱ優しさはあるよね。優しい。うん。じゃあこれで今日最後ですね。唐揚げで。さすがに腹いっぱいです。うん。ということで、ただいまですね、マイチン、僕ともに全て完食させていただきましたということで、改めてごちそうさまでした。はい、本日はですね、天下一品総選挙のメニュー全て食べてきました。全て食べてきたと言っても、結果的にはラーメンをね、全部いただけたりとか、天下一品という商品をね、まあ、全て楽しんできましたが、いや、これはね、好み分かれるね。ああ、そうですね。まあ、毎日もね、こってりマックス食べて、こってりの天津飯食べて、2種類のスープを味わったと思うけど、全然味違くない？いや、全然違うから、うん、逆にあっさりどこまでいっちゃうんだろうなっていうのは気になるところ、それはちょっとプライベートで行こうかなっていう、うん、僕の周りとかでも天下一品さん好きな方に話を聞くと、こってりしか食べないよなんて方も多いんですけれども、ぜひね、そういった方はこの動画をきっかけに、こっさりだったりとか、あっさりだったりとか、他のね、味もぜひ楽しんでいただけたらなと思います。じゃあ今日は今ちょっとね、もう疲れてますんで、しっかりと気をつけて運転して帰りましょう。いや、本当にそうっすよ。ということで、本日もご視聴ありがとうございました。この動画だと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価、またですね、最近ではサブチャンネルでも活動を始めております。ゲームチャンネルなんかもね、やってますので、そちらを合わせて概要欄からチェックしてみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。じゃあね。